皆さんこんにちは。今回は、難聴研究の、最先端という、題名で、全10回の、講義を、行いたいと思います。で、今回はですね、一応テキストがありまして、こちらになります。難聴研究の、最前線という応仁の乱、中高新社の応仁の乱で有名な、五座雄一さんが変者になって、研究者をですね、10人ちょっと集めてですね、みんなでまとめたという、そういう本になります。で、難聴研究の最前線という、そういう本なんですけれども、難聴研究の最前線というふうにこの講座もしてしまうと、同じになってしまいますので、難聴研究の、最先端という、深い意味は全くないんですけれども、そういうふうに、題名を変えさせていただきました。で、特に日本の中世を考えていきますと、南北朝というのがですね、南朝と北朝という、天皇が2人いた時代という、日本の歴史の中でも特殊な時代なんですけれども、非常にですね、天皇が南朝に行ったり北朝に行ったり、北朝に行ったり南朝に行ったりするという、いわゆるですね、大学士党と持明院党に分かれて、そういう形になっていくわけなんですけれども、歴史の中でも特に、こんがらがってもなかなか理解がしにくいという、そういう時代かなというふうに思います。で、それからですね、明治維新からそうなんですけど、江戸時代からと言ってもいいんですけれども、南朝北朝の中で、南朝をですね、正として、北朝を順位とするという考え方、つまり南朝が正統であるという考え方が、戦前まで色濃くありまして、したがって、北朝、つまり、後醍醐天皇と足利尊氏が戦うわけですけれども、足利尊氏が擁立した北朝をですね、というか、足利尊氏をですね、賊としてですね、扱う時代が結構、長くありまして、そうした意味でもですね、南朝が正統で北朝が順位であるという、そんな歴史が、あるわけなんですけれども、それが、戦後に改まっていくわけですけれども、そうは言ってもですね、なかなかこの、南朝北朝の問題も含めてですね、難しい時代ということなので、そこら辺をですね、現在の研究はどうなっているのかということを紹介しながら進めていきたいというふうに考えております。